豚の飼育割に合わねえと思うんですよね。豚だけで儲けることってできんのかな、正直想像つかないんですよね。いや結局さ、スラリーとさ堆肥ができるじゃん。まあ、それでねバイオガスに投入してそれでね利益を上げるっつうんだったらまだわかるけど、バイオガスがないとそう豚のね飼育だけでほんと黒字にするっていうのは厳しいと思うんですよね。はい、ちょっとね時間かかるから今のうちにね移動しときましょう。はい、久々にね1年ぶりに使えますこっちのハシュキ通貨とプランターですね。とりあえずじゃあこっちで待機してもらいましょう。もうそろそろ終わりそうだしね。でもう一つのプランターはねこっちのクラス使いましょうか。こっちのクラスはねバニラなんでね問題ないはず。確かバニラだったはずだからね。これはおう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 、豚まだいっぱいなんないですね。そろそろプランター買ってもいいかもな。ちょっと見てみるか。これ9メートルね。これ買うか。この9メートル。でもどうせだったらさ、耕し機能付きが欲しいよね。12メートルのこれ買うか。これ、耕し機能なしの方ね。だけど肥料その搭載できる方。これモーターみたいな落とすやつですよね。キョワーンつって。これ 5.4 メートルだもんな。まあどうせだったらバニラ買ってみますか。種もね、3800リットル入るし。あ、でも300馬力か。こっちだな、こっち。これ買ってみましょうか。はい、じゃあ購入です。はい、じゃあね、こちらの新しいプランター持って帰りましょう。で、フィニッシュワーク。あ、あれか。一番ちっちゃい畑が終わったんですね、多分。なんかこれ気持ち悪いですね。若干オフセットしてんですね。ほら。まあでも結果まっすぐ走ってっけど。はい、もうとりあえず、これはね、久々にね、ちゃんと帰ってきてもらいましょう。最近よく自分で自走で運んでたけどね。はい。ってことで、ここをね、終わったんで次のとこ耕しましょうね。はい、お願いします。はい、じゃあこっちはねひまわりになってますね。 OK、 じゃあひまわりの作付けいきましょう。はい、お願いします。はい、で豚の餌です。豚の餌、どんな勢いで駆け寄ってくるか。前ほんと笑えるぐらいの勢いで駆け寄ってきましたからね。はい、このアングルだね。さあ行きますよ。納品。ほらむくっと起きた。走ってきた走ってきた。あれそんなに猫まっしぐらってぐらいじゃないな。とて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 歩いてるな。思ったよりがっつかないですね今回は。前回すげえ勢いでがっついたのにな。でもみんな水は飲んでますね。どういうことですか。餌食わないのかよ。意外と反応悪いですね今回は。なんだよな、拍子抜けだな。前回すげえ面白かったのに。みんな水飲むのに必死ですよ。あ、来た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 。こっちは走ってきましたね、一匹は。おー、奥から来てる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 。
豚ってあんな速く走るんですかみたいな。でもみんな水ですね。でこのクラース自体がね170馬力ぐらいなんですけど、このプランター必要馬力がね200馬力もないぐらいだったんでね、多分このままこのクラースでね運用できるでしょうね。まあとりあえず中身だけ詰めてきましょう。本当はね耕し機能付きも欲しかったけどね、せっかくでもディスカハローあるからね、耕し機能なしでもいいでしょう。その分ねアンダーパワーなねあれでできますから。はい、肥料は660じゃなくて種は660しか入んないですね。もうちょっと入んないと大変だよ。ってことは肥料が2000ぐらい入んのか。これ補給に行かないとダメかもね。はい、ああそういうことか。すごいですよこれ。要はほらこうやってアタッチメントがこのアタッチメントジョイントに装着されてる間は使用できませんって出てるじゃん。よーく形状を見たらさこういうことですよ多分。ほらこう使うんだね。でこうやるとタイヤが浮いてなると。直付けタイプなんだねこう見て。これは結構いいかもしんないね。これさこうグイーッとね90度動くんかと思ったけどさそうではないんだね。はいお願いします。あちゃちゃちゃトウモロコシじゃねえよ、ひまわりですよひまわり。危ない危ない、何この作物ってなるとこでなるところでしたよ。はいお願いします。でフィニッシュワーク、あここが終わったのね。はいちょっとね種だけ補充しに行きましょうね。肥料はいいや。あもういっぱいになった早いね。結局幅は広いけどこれと同じなんだね、600ぐらいしか入んないっていう。やっぱそろそろね大型ワゴン買うべきかな1個ぐらいは。はいじゃあこれねしまいましょう。他必要なやつっつったらローラーだもんな。ローラーは別のやつでやりましょうね。ローラーはとりあえずそこのあれでいいや。ケースでケース IH。 いや違うな、これだよこれ。ローラーはこれでいいよ。 JCB で。あれローラーどこ置いた。俺ローラーないんだけど。ああそうか、ローラーこっちか。ここの久保田にくっついてるんですね。はい行きましょう行きましょう。もうちょっと大きいローラー買ってもいいかもしんないけどね、そろそろ。はいお願いします。おそろそろ終わるね。で次の場所でね最後ですね。はいフィニッシュです。はいじゃあ行きましょう最後の場所。最後はね、おっ柵付け作業終わりましたね。あっちのまあトラック 9m あるからね早いでしょうね。しかもここまでムラがないね。はいお願いします。おっあっちの工作ももう終わるね。早い早い。はいまずはこっちですね。
これでここら辺からお任せします。まだ2周目入んないよね。大丈夫大丈夫。はい、じゃあね、こっち行きましょう。これ足りるかな、499で。ここだけが不安。足りなかった場合めんどくさいですもんね。はい、お願いします。ほいほい、早く逃げないと。いや、笑えるぐらいに真っ白だな。どうやったらここまで石灰色になるんだよってぐらい。まあこうやってね、土の上取ってればね、茶色になるんだよね。こういう風に自然とグラデーションしてって、でちょうどね、白から茶色になる過渡期だと、こういうね、なんとも言えない色になるんですよ。トラクターねんだったらね、これ持って帰ればいいじゃんって話かもしれないけどね。あの向こうの第一本拠点までめんどくさいんですよはい、一応洗っとこうか。ここまで白くなったらケルヒャー置いときますか、中に。こうやってこっちのがね、早かったりする。まああんま変わんないのかもしれないけど、なんか体感上ね、こっちのがね、洗車早いような気がするんですよね、あのホースでやるより。まあホースより圧力が違うって話ですけどね、水圧が。まあその分早くなってんのかもしれないけど、はい、ドイツファールもねだいぶ汚れてますから。で今年はね、これもお役御免する予定ですからね、更新です、入れ替えです。プラス1台じゃないで入れ替えですね、あくまでも。馬力を上げてね、もうちょっと幅の広いカッター使いたいですからね。あ、ここだけトウモロコシのままだね。そうだ、耕し機能ついてねえから上書きできなかったんだな。まあいいや、ここだけトウモロコシ生えます。はい、こっちも順調ですね。ただ絶対にね、絶対になくなる。なのでだから大ガワゴンやっぱ買おう、めんどくせえから。あ、違うな、大ガワゴンじゃないで、ここに立てちゃおう。種だけ、種だけね。肥料は絶対なくなることないんですよ。はい、種これですね。はい、蒸気機関車の水補給みたいですね、道路縁にこんなの作って。これも終了ですね。あとはこっち終わるの待ちましょう。で工作も終了ですね。で例のごとくね、やり残しがあるところだけはやっときましょう。はい、ここ以外でもやり残しなさそうですよね、今回は。あ、ちょっと残ったけど、まあいいや、めんどくさい、めんどくさい。あ、こっち終わってるんですよ。6番の方行こう。あんまり行ったり来たりするのめんどくせえけど、40キロなんでね、久保田だから。はい、お願いします。こっちはあと1往復ですかね。しかし最近は本当畑拡張があんまりできてないですよね。もうちょっとね、機材揃えてからのが絶対いいんですよね。だったらね、妙なこだわり捨ててね、もうちょっと幅の広いアタッチメント使えよって話かもしれないけどね。これも戻しちゃいましょう。あ、戻すんじゃねえな、もう一箇所行かなくちゃいけねえんだろ、これは。早速ね、
まあ足りるだろうけど、一応補給しときましょう。あ、やっぱりね、種なくなったね、向こうのやつも。オッケーですね、行きましょう。これもう上に置いとくか。例えばここにもね、車庫作るみたいなこと言ってましたからね、このスペース、あと奥のスペースか。本拠点ね、何気にね、アクセスが一番悪いですからね、あそこ。こっちの方ね、もう見た目どう考えてもさ、見える距離だけどさ、それが逆にね、ほんと麻痺するところですよね。はい、じゃ続きお願いします。はい、とりあえずね、まだもうちょっと続くんですけど、今日はね、ここまでにしときたいと思います。で、次回はもう6月でね、麦とキャノーラの収穫があると思うんで、まあそちらになります。まあ、できれば新しいね、収穫機1台買い替えたいと思うんで、ね、ドイツファールの代わりに。まあね、そんな予定なので、とりあえずね、まあ次回お楽しみにくださいってことで、今回は以上になります。最後までご視聴ありがとうございました。